こんにちは。お化粧品で日本一周企画第2弾は香川県小豆島のオリーブオイルの美容液のレビューです。で、今回は髪の毛にこのオリーブオイルを使ってヘアパックをして乾かした時の状態をお見せしたいので、画面立ってでお送りしてます。私の髪の毛すごく長いので、でビフォーがこんな感じ、1日髪の毛をそのままにしておいたらこんな感じになります。ちょっとふわふわになってるんですけど、でこちらのオリーブオイルは国産のオリーブオイルで、瀬戸内ビオファームさんっていうお醤油の会社が作っているというちょっと珍しい、商品になってます。で、こちらなんですけどオーガニックになっていて、その始めた当初はオーガニックのオリーブオイル国産っていうのはすごくハードルが高いことだったみたいで、生産者の努力が詰まった一品になっているそうです。今回はこれをヘアパックとして使いたいと思います。使い方としては毛先にオリーブオイルをなじませて、このままお風呂に入って2、3回シャンプーして終わりっていう形みたいなんですけれども、今の髪の毛の状態見ていただいて、これが乾かした後コームでとかしたらどんな感じになるのかちょっと見ていきたいと思います。こちらのオリーブオイルなんですけど 20ml 入っていて、量はちょうどいいかなと思いました。というのもどうしてもオイルって酸化してしまうので、あまり多すぎても使い切れないかなと思うからです。手に出してみますね。匂いはそんなにしない感じですね。あ、ふわっとオリーブオイルの香りがしました。レストランとかで出てくるすごくいいオリーブオイルの香りがします。緑を感じるようなフレッシュな香りがします。こちらを髪の毛になじませます。ちょっとペタッとするような感じなんですけど、このままお風呂に入ってシャンプーをしてまたここに戻っていきたいと思います。はい、タオルで拭いた後の髪の毛がこちらです。毛先がちょっとしっとりまとまってるような感じがします。このふわふわはもう仕方がないです。伸びかけの髪の毛です。ここから乾かしていきます。はい、髪の毛が乾かし終わったので櫛で溶かしていきたいと思います。私の髪の毛なんですけど、前髪が実はちょっと癖っ毛で、すごく髪の毛が細いので櫛を入れないとこんな感じでふわふわになってしまったりします。はい、こんな感じですね。なんでここハゲてるの？ハゲてない。はい、こんな感じに仕上がりました。毛先の状態
こんな感じでちょっとしっとりまとまりがある感じになりました。で、髪の毛のツヤなんですけど綺麗に出ていると思います。こんな感じで光によってちょっと、なんていうか光をちょっと反射しているので綺麗な髪かなと思います。で、ここの毛先のホワホワはもう元々なので別にいいかなと思っています。はい、これはスタイリング剤とかをつければ大丈夫になるので、はい、結構ツヤがしっかりと出るオイルだなと思いました。面で光るっていう感じですね。すごくいいと思います。で、こちら顔とかにも塗れるみたいなのでまた後日レビューすると思います。では次回のコスメで日本一周でお会いしましょう。